ロール5年くらいやってて、まあバローも選手2年かなやってて、今年でコーチは2年くらいやってました。ジャングラーの立ち回りですよこれ。みんなのフィードバックや相手の分析もやるし、マップとかスキルの使い方だったりも勉強してて、みんなを勝たせるようなことをしてますね。あーまあそうですね、 DFM は結構まあもともと CR、 まあ私も含めて CR のメデューサメイネス移籍してくる形になっちゃって、セス・アンスム・メロフォビアっていうもともと DFM にいた3人が混ざって、まあ本当にまあ最初にはなんかスタイルの違いだったり、まあ、考え方とかなんか違ったりすることはあったんですけど、まあどんどん合わせれるようになって、まあ今は結構まともなチームになってるんじゃないかなって思います。 T1 戦はまあ割と最初の T1 戦は、まあ、相手結構メンバー的に強いんじゃないかなと思って、全然勝てる相手なんじゃないかなっていう、まあ相手もちろんメンバー的には強いけど、相手もメンバー変えてそんな取ってないし、俺らはなんかお互い本当に信じてるようなメンバーたちなんで、その日本当に初戦だったけど、みんないいプレイめっちゃ出てて、まあ勝って嬉しかったです。で、まあゼター戦は、まあ結構 T1 戦勝った後ずっと連敗できてたけど、本当にみんな毎日頑張ってて、なんか体調管理とかも本当に頑張ってたし、まあゲーム内面でもフィードバックとか、まあ合わせ本当に頑張ってて、相手もなんか日本チームだから勝たないとねってだったら勝ってて、本当に嬉しかったです。俺、本当にこのチーム入って尊敬してる人がカニさん。おい。うん。カニさんはね、本当にすごい人です。まあ尊敬してる人はメロポピアさん。まあみんなからではあれってなるかもしれないけど、メロポさん本当にすごいなと思ったのが、もう24時間なんかやってるんですよ、バロー。だからゲームじゃなくて、なんか相手の動画見たり、まあ、いろんな動画見たり、自分でスキルのラインナップとか探したり、で、誰かの個人フィードバックしてたりしてて、あとまあ、みんなと仲良く、雰囲気とかも本当にちゃんと考えてやってて、本当にメロポビアさんのおかげで2勝したんじゃないかな、くらいまで考えてる。まあ、リスペクト。CR の子たちはまあ一緒。だから、で、アンセムだったら、思ったより本当に頑張ってる。いつもランクしてるか、射撃場でエイム合わせしてるか、なんかの動画見てるか、もちろんバローの動画ね。まあ、そんな感じで、セスさんも本当に、まあ、誰とも仲良くなれるような人だから、なんかそれでもっとセスさんの存在もでかかったですね。なんかみんなが仲良くできたのも。はい。